アローペイクス TV をご覧の皆さん、ドラマ音がいのしずく、神崎夢香役の奥田明日香です。今回はドラマ音がいのしずく第2話の放送になります。第2話ではですね、少しずつ形になっていく私たちのバンドの様子だったりとか、あとは後半の夢香の心情の変化なんかについても見ていただけると嬉しいなと思います。それでは本編再生まで3、2、1スタート。まさか香織ちゃんがベースの人だなんて本当びっくり。ゆずね、ベースの人じゃなくてベースを弾く人をベーシストって言うんだよ。へえ、じゃあギターしてる人はギターシスト？え、あ、いや、ギターしてるやつはギタリスト。なんでそんなちょっと変わっちゃうの？知らねえ。じゃあドラムしてる人はドラシストかドラリスト？ドラリストに1票。うん、なんで投票制なんだよ。あ、で結局何なの？どっちでもね、ドラムしてるやつはドラマ。ねえ、変なの。変だよ、なんか月9みたいじゃん。確かに。かおりちゃん絶対今バカにしたでしょ。え、ちょっと私も一緒にしないでよ。ついに買ってもらったか。うん、今日から私もギタリストだよ。ん、ギター買ってもらったってことはゆずね誕生日だったか。いや、でもゆずねの誕生日って来週じゃん。まあ、前借りってやつ。ああ、なるほど。おはよう。おはよう。おはよう。ゆずね、それじゃあ、前借り。前借り？うん、今日から私もギタリストだよ。そうだね、ちゃんと弾けるようになったらギタリストって呼んであげる。うん、夢か、今日からギタリストって呼んでよ。あ、てか俺らバンドするんだったら名前必要なんじゃね。確かにそうだね、バンド名。バンド名？カツラギ、バンド会議するぞ。眠たくて頭回んないからバスなんか後で決まったら教えて。なんだよ、まあいいや。で、どうする？バンド名どうやって決める？それぞれが考えてきて、あとで多数決とか。まあそれが一番無難だよな。はいはいはい。何、どうした？ゆずね、先手必勝、私の案聞いて。必勝かどうか分からんけど、どうぞ。バンド名シトラス。シトラス？それどういう意味？私の名前にゆずがあるでしょ。シトラスは日本語で柑橘系。このバンドの創設者は私だからシトラス。ゆずねらしいね。いいじゃん、シトラス、私は賛成だよ。自己主張の塊だな、ゆずね。いいじゃん、ゆめこも OK してくれてるんだし、いいでしょ、シトラス。まあ、なんか響きはかっこいいから、よしとするか。やったー、二人ともありがとう。ねえ、かおりちゃん、かおりちゃん、私たちのバンド名、シトラス。うん、いいんじゃない。おはよう。では7月13日水曜日、朝礼始めます。ん？おい天野、何堂々とギター抱えてんだよ。私物学校に持ってきちゃダメだろ。ごめんなさい、ハセキョン。その呼び方やめてくれって言ってんだろ。ハセキョン。だから。おーい、カツラギー、先生来てるぞー。おーい、起きろー。戻ってきたか。何眠そうな顔してんだよ。始めるぞ。おい、ゆずね。え？ケースは？
ああ、このギター中古で買ったからケースついてなかったの。それじゃ家に置いときなさいよ。だってみんなに早く見せたかったんだもん。ああ、あとギターは潮風に弱いからな。帰ったらちゃんとケアしとけよ。おい、こけんなよ。松木くんはさ、ゆずねと同じ小学校だったんだよね。小学校も保育園も一緒だったよ。そうなんだ、うん、私は中学校からゆずねと同じ学校だったから。ゆずねってどんな小学生だったの？ああ、今と全然変わんないよ。自己主張の塊。成長してないんだ、ゆずね。そうだな。なんかこうして松木くんと二人きりで喋るの初めてだ。おお、確かにそうだな。大概ゆずねがいたもんな。そうだね。あ、松木くんはさ、どうしてギターやろうと思ったの？おお、仲いい先輩がやってたっていうのもあるけど、シンプルにかっこいいじゃん、ギター。なんかヒーローみたいな感じで。ヒーロー？わかんないけどさ、人の心に何かを残せるギタリストって俺はヒーローなんだと思う。へえ、なんかかっこいいね。だろ。え、なんだ、神崎って案外こういう話分かってくれる子なんだな。何、松木くん私にどんな印象を持ってたの？いや、なんかお姉さんって感じ。え、褒めてる？え、褒めてる褒めてる、もちろん。いや、同級生の女子ってさ、なんか子供っぽいじゃん。特にゆずねとか。まあ、ゆずねはね、どこが可愛いんだけどね。そうだな。え？え？松木くん、もしかして。は、いやいやいや、なんか勘違いしてね。いや、俺は別にゆずねのことなんか1ミリも思ってない。ん、なんだ、1ミリもね。そっか、うん、よかった。え、ああ、うん、じゃあ私帰ったら宿題して練習でもしようかな。じゃあね、松木くん、また明日。おお、また明日。夏、花火、浴衣、祭り、夜。ゆずねは今好きな人とかいる？私は特になんか、誠はお兄ちゃんみたいな感じだから。え、あんた夢子に惚れたの？ああ、いや惚れたとかそんなんじゃなくて、ただ綺麗な人だな。おとがいのしずく第2話を最後までご覧いただきありがとうございます。葛城香織役のなゆたです。第2話では私、学校でめちゃくちゃ寝てましたね。次週放送の第3話以降から、香織ちゃんがどうしてあんなに眠たくて寝ていたか理由が書かれているので、そちらにもぜひ注目してみてください。そして今ご覧になっている皆さんにお願いがあります。今回のハローペックスドラマ企画は、今見てくださっている皆さんにご協力していただく必要があります。 Twitter でのハッシュタグ投票というものになります。 Twitter ではハッシュタグハローペックスドラマ第2弾とつけてツイートしていただけると毎週続きが放送されます。逆にハッシュタグツイートがなく基準値を下回ることになってしまうと、その時点で制作が打ち切りとなってしまいます。ぜひ続きを見たいと思っていただけた方は、ツイッターでのハッシュタグ投票の協力をよろしくお願いいたします。東洋彫刻製作所は、各種プラスチック名板、金属名板、各種ラベル類などを安価でハイクオリティ、堪能機でご提供いたします。看板のことなら東洋彫刻製作所。てか、翔太ってどの辺住んでんの？僕、もともとこの辺に住んでたわけじゃなくて。へえ、そうなんだ。香織さんもいつか引っ越しするときは、ここの不動産の人おすすめですよ。それじゃあ来週の第3話をお楽しみに。